読んでおくべき本ですね。で、ここに関してはおすすめの本いっぱいあるんですけど、まあ、とりあえず3冊だけピックアップします。で、基本的にこの3冊っていうのは、文章力とかライティングですね。これに特化した本です。で、なんで初心者に僕はこの3冊をおすすめするかっていうと、まあ、正直ブログの稼ぎ方の本とかもいっぱいあるんですよ。で、そういうのを読みたかったらもちろん読んでもいいんですけど、それ以前にやはりそのアクセスが集まるブログ、ある程度ブログにそのお客さんとか読者ですね、そういうのを読み込めないと、いくら稼ぎ方を勉強しても結局稼げないんですよね。あの順番としてはまずアクセスを呼び込むじゃないですか。で、呼び込んだアクセスが、お金に変わっていくっていう手順なので、あのお金を変えるっていうのはその第二フェーズなんですね。で、第一フェーズっていうのはまずアクセスを集めましょう。で、アクセスを集めるためには何すればいいかっていうと、インターネット上のライティングの、知識を学ぶ。あとは、プラスアルファでちょっとマーケティングを勉強しないといけないんですけど、そこですね。で、そこを学べる、おすすめの本っていうのが3つあって、で、まず1つ目が沈黙のウェブライティング。それがこちらの本なんですけど、この本に関しては、インターネット上で文字を書きながら、かつ、マーケティングしていく際の大切な思考法ですね。あと、ノウハウ。ここを詳しく学ぶことができます。で、続いて2つ目が、20歳の自分に受けさせたい文章講義っていう本ですね。で、これに関しては、まあ、日本人って文章の書き方は勉強しないじゃないですか。で、僕もというか多分全員そうなんですけど、小学校でも中学校でも大学でも別に勉強しないですよね。で、そういった勉強しない状態で文章を書いちゃうから、だから苦戦するんですね。で、こちらの本ですね、20歳の自分に受けさせたい文章講義。これを読むことによって、文章の基礎っていうのが分かります。で、その基礎を身につけた上で、ブログを書き始める。それの方が確実に書きやすくなるので、おすすめです。で、一番最後こちらなんですけど、今すぐ書きの文章法。で、ここに関しては、文章術の、まあ、精神論みたいな本ですね。で、僕いろんな動画でお話してると思うんですけど、精神論ってすごい大切で、で、昔の僕を救ってくれた本っていうのが、まさにこの今すぐ書きの文章法っていう本で、じゃあ前の僕どうなっちゃったかっていうと、いろんなインプットをしまくって、例えばブログの書き方とか、アフィリエイトの稼ぎ方とか、あとウェブマーケティングのなんか攻略法みたいな、まあ、そういう本とかっていうのを昔ずっと読んでたんですね。で、読んで、もう本当に100冊以上とか読んだと思うんですけど、まあ、読みまくった結果どうなったかっていうと、まあ、もちろん知識が増えたとは思うんですけど、その結果文章が全然書けなくなっちゃったんですね。例えば、文章の書き方みたいな本とかもすごい大量に読んだんですけど、そうすると、なんか、手に負わみたいな、なんかそういう文章の基本構造の話とか、あとなんか、地下詞の使い方とか、なんか接続詞の使い方とか、まあ、そういうのいろんなノウハウ溜まるんですけど、そればっか気にすると、もうルールに縛られちゃっても一切書けなくなる。で、そうなった時に、たまたま手に取った本が今すぐ書ける文章法で、で、この作者っていうのが、まあ、早く書くみたいな、文章は汚くていいみたいな、なんか、リズムが大切なみたいな、結構その、今までの僕っていうのは、ちゃんとルール通りやんないといけないっていうふうに縛られちゃってたんですけど、この本を読んだことによって、あ、ルールとか破ってもいいんだみたいな、自己流でいいんだみたいな、まあ、そういうふうに思考をチェンジできました。なので、初心者でもこの本を読んでおくことで、まあ、そういったアウトプット型の思考ですね、それに変えれると思います。で、以上が3冊なんですけど、この3冊すべて概要欄に貼っておいたので、ぜひご覧ください。僕のチャンネルは基本的に稼ぐというテーマにおいて発信をしています。で、もし今後収入を伸ばしたいとか、もっとなんか人生の難易度下げていきたいみたいな、まあ、そういう方がいたら、チャンネル登録しておいていただけると、もちろんその全部の動画を見ようとかっていう、そういうふうに言うわけじゃなくて、この動画の内容ちょっと気になるなとか、この、なんていうんですか、内容って自分あんまり理解してなさそうだなみたいな、そういう動画が流れてきたら、ぜひ移動中とかで聞いてもらえると嬉しいです。で、聞いてもらいつつ、かつそのまま行動を実行していくと、多分収入とか、あと、まあ、会社で出世するとかもそうだと思うんですけど、またフリーランスとして独立して稼いでいくとか、まあ、そのあたりの知識っていうのはもう確実にこうアップデートされていくと思います。まあ、なので、もしよかったらチャンネル登録しておいてもらって、見ていただけると嬉しいです。